じゃあね、新年明けましておめでとうございます。2026年1月1日元旦ということでね、はい、今日もコベルの散歩を頑張っていきたいかなと思います。今ね、珍しくね、午前中の散歩を俺がやってるわけなんですけど、こう会社がね、当然ながら休みなんで、朝からコベルの散歩を担当してるわけなんですけど、こう、気持ちいいね、朝のこう清らかな空気の中散歩をするというのはいいもんだなと思います。またね、めちゃくちゃ寒いんだけどね、めちゃくちゃ寒いんだけど、朝日を初日の出を見に行った時ほど寒くはないので、まあまあ程度、やっぱり太陽の力は偉大ということでね、コペルそろそろ帰り道に行かんかい。コペルどうしたコペルどうしたコペル